我问了，もしもしお兄ちゃん？你又要干什么？你的骚门啊！なんか聞きたいことがあるの。専門台一ついくらくらいすると？洗手池？干什么玩意？你买洗手池？你把毛扣到哪里去了？いや違う。この前出張に行ったよ。ホテルに泊まってでソックス洗うときに小さい力でゆっくりぶって専門台を押して専門台丸ごと落ちてしまったった。でもうこっちが悪いからいくらするか聞いてこっちホテルに振り込もうかなと思って。你先去了。我的妈！你这是个神，你是个仙儿吧你啊？这边你能得？你手劲多大？你是不是姓鲁啊？当年东边崔亚鲁的孙子你呀、啊？行吧，你都不尊你喜庆，你叫姓石你在干什么？你这手劲多大？你有心里有数是不是？你太他妈丢人了，一天到晚的。什么叫我给你丢人了？我那我上次去牧场，你看那一猪圈的老母猪，你薅着那猪尾巴，给人猪薅拉稀了，给人猪薅拉稀了。你看我嫂子骂你，不是我万赔五百块钱呢。你什么小子鸡肠饭小肠呢？你在这来，都光学生急了干什么？他敢了，难得买狗，果然是对。我卖的可比国家给人家干，三次就是基本上八杆了。抖音。